っちで取っといて。シドで。シドで。お母さんにも座ってくださいで、ちょっと。そしたらですね、タムちゃんの検査の代わりなんで、健康チェック表で体重をね、まあ、1日もし可能なら朝晩測ってほしい。それは今も測ったことありますもんね。夜だけ、まあ夜だけでもいいですし、測れれば朝晩にね、はい、それから、今右にさ、頭が傾いてます。だいたいさ、こうまっすぐにして45度ぐらい傾いてると思います。だからまあ45度ぐらい、これだいたいですよ。でこれがこういうふうにね、30度とか15度とかなっていけばいいんで、そこを1日1回ちょっと判断見てください。それから次、ハムちゃんの近くにね、こういう温度計と湿度計を置いといて、環境がどうなってるか、温度と湿度をちょっと測ってください。はい、人間が快適な温度ならそれで大丈夫。でも、まあ、測れれば朝一番、はい、昼過ぎ、夜、多分朝一番が一番低いと思うんですけど、この温度差が知りたいんでね、そこをちょっと、昼測れなかったら、はい、夜だけでいいです。はい、測れる時だけでいいですよ。はい、次、食欲は難しいから、見た感じの元気、本当に元気な時のを100とすると、ちょっと頭傾いてるから、まあ、元気はあるけど、ちょっと、でもまあ、傾いてる割には動いてますよね。そうですね。まあ、70ぐらいにしておきましょう。で、続いて、うんち。で、うんちをね、数えてほしいんですよ。数えるんですか？数える。でね、そのためには、ケージのね、はい、ケージの床があるじゃないですか、はいはい、ここにね、キクスを入れない。ああ、入れなくてもいいものなんですか？うん、そう、で、キッチンペーパーか、コピー用紙か、はい、紙だけ引いて、で、キクスがどうしても欲しかったら、お菓子の蓋かなんかで、ワンコーナーだけね、あの木のチップ、キクスを入れてもらう。なんか寝るとき、すごい、いつも埋もれて寝てるの、うん、で、何？キッチンペーパーでこう短冊にして、うん、そうするとその中に埋もれる、埋もれたいというか、新聞紙だったら新聞紙ちぎってこう自分で作る子もいますけど、で、お掃除してほしいんですよ。で掃除するときに、あのチップがいっぱいあったら、うんちなんか出てるからって数えられないから、できればない方がいいぐらい。それでお掃除して何個出てるかを数えてください。例えば、1日2回ね、前の晩から朝まで何個してるか、で朝から夜まで何個してるか。これをだから今日より1回お掃除して明日の今日の夜から明日の朝まで何個してるかを数えてください。で、あとうんちは大きいのも、まあ、これぐらいですよね、うん、でもこういうのもありますわね、ちっちゃいのも、うん、もしそこまで見れたら普通のが例えばね20個でちっちゃいのは10個とかね、でもそこまで見れなかったらざっくりで30個でもいいですよ、はいはい、数だけでも、はい、でもそういうよく見るとそういう大きい小さいは出てくる可能性はあります。おしっこに関しては出てるかどうかだけ、はい、何回なってるところがあるかどうかでいいですね。そういうことです、はい、そんな何回出てるかをまでは見れないから、はい、じゃあケージのところには何も入れない方が、トイレとかは入れない方がトイレは入れていいですよ。でもトイレの砂はない方がいいかも。砂ない方がいいんですか？ないとそれも大変ですよね、お掃除するときに、うん、だトイレは入れといていいけど、砂はもうなしかほんのちょっと、もう使い一回一回捨ててほしいんですよ。で、この中の環境をきれいにしてあげてほしいんで、とうんちなんてね、あれ顕微鏡で調べると正常でも細菌はいっぱいいますからね。そうするとまああったかいところにいれば繁殖して増えちゃうから、きれいにして清潔な環境を作るのことが重要になっていくんで、まあ、ちょっと大変な1日2回掃除して、はい、うんちが出てるか、何個出てるか、はい、おしっこが出てるかどうか、元気さ加減は今を70と判断して、まあ、これより元気だったら80とか、しょんぼりしてれば60とか、そうやって明日の朝書いてください。まあ、もうちょっと今70ね。食欲はもういいです。わからないですから。で、ただ食べさせてほしいのがさっき言った、今食べてるものね。だけどドライのさ、はい、ドライのものね、ドライの野菜果物、これはもうダメ。喜んで食べる、うん、これはダメね、はい、でこれで、
こればっかり食べてね神経症状出す子いるんですよ。喧嘩を起こす子とか炭水化物の取りすぎで。一回この箱を見てみてください、成分表示。そうすると結構ね炭水化物が多い、タンパク質とか脂肪が少なくてね。だからもうやめちゃいましょう。それよりもこの特に人参とかさ揚げやすいと思うんだけど、生でもいいしね、うん、この辺の野菜をどれかで、これもやってもねやっぱり全部1から2グラムで、まあ1日2グラムとして1グラムずつやる。だからこのタンパク質についてもそう、どれか1つを1グラムを2回という感じね。やりすぎちゃうね、主体はやっぱこれだし、それからあと脂肪の多いものも解禁しちゃっていいですから、今体重増えるかもしれないけど、ひまわりの種とかくるみとかナッツとか、うん、何て書いてあるのかな、多分鳥の餌あげていいですか、鳥の餌か、うん、その鳥の餌ね、アワ、ヒエ、キビ、ああいう丸いやつね、それから鳥の餌はカナリアシードってわかります、うん、丸いのか中細いのありますね、あそこアワホだね、アワホね、アワホもこれもやっていいですからね。だこの食べ物はだから今までやっててるものをやっていいんだけど、これだけは絶対やらない、本物の野菜果物だけど、これは1、2時間で絶対下げてくださいね。ずっと置いとかない、 なくてもいいからね。野菜果物がない日は なしでいいですから、なしでペレットとこの辺のちょっと脂肪分が多いのでね。この子さ心臓病があるんですよ。でもう一個だけ話しておきたいのは、この